ありがとうございました。それでは、ここまで司会進行を担当してきましたが、ここで私も一曲歌わせていただきたいと思います。曲はパッシオーネ。英語読みをするとパッションなんですが、情熱と訳されますが、イタリア人がこのパッシオーネという単語を聞いた時にまず思い浮かべるのが受難、背中に背負った十字架、ということなんだそうです。この歌の中にも、恋人への思いゆえに背負った愛の十字架という言葉が出てきます。もうあなたと会えなくなってから1年も私は平和を見つけることができないと歌っています。聞いてください。パッシオーネ。